なんでそんなものすごいスピードで入ってきてるんですか、自転車が、自転車のタグで。こんばんは。よし、いらっしゃい。とりあえずツイートする暇もなかったです。お酒あります。あ、いや、お酒かというと微妙だけど、これってアルコール入ってないですよね。チェックしているのは、まあとりあえずあんまりもう冷えてないけど、じゃあ配信して 1,2 分しか経ってないけど乾杯。嘘つけ。ああなるほど、ジュースじゃないですね。なんかアルコール的なものが入ってるかのような風味はある、確かに。うん、ただ問題はもう炭酸が入らないぐらい腹いっぱいってことです。ですね、いや全然ご当地じゃないです、これサントリーの全国的に売ってるやつじゃないですか多分。ですね、まあちょっと宿の話は一旦置いといて、夕飯から言いましょうかね。ノンアル夕食は、一気にそうですね、まず夕食見せます。ツイートする暇なかったんですよ今日。いろいろ案内してもらったんで、すき焼き、すき焼きと、あと天草名物の練り物、これなんか練り物で包んだ卵で爆弾なんとかっていうらしいです。爆発するぞって言われました。あとこのちくわとアスパラですけど、このアスパラもなんか高級なとこから取り寄せたやつらしいです。であと半熟卵が入った練り物で包んだやつと、チーズの練り物のやつで、青さ汁と、あとこれがですね、天草市長からもらった水イカ、意味わかりますか、天草市長からもらった水イカ、どういう経緯で市長からイカをもらうことになるのか私全くわからないんですけど、天草市長からもらった水イカらしいです。でこれオリーブオイルが敷いてあって使用してあるだけなんですけど、むちゃくちゃうまかったです。何を見失った市長、天草市長だと思うんですけどね、来るから。そもそもこの宿がどういう宿なのか未だに全容が理解できてないんですけど、私は。水イカとすき焼き、宿の人と喋りながら食うんで、全部があったかいうちに食べるの間に合わないんですよ。途中で燃料が尽きて冷え始めてしまうんで、喋ってると。一人分です。あとこれも食べてって言われて、手羽先が3つ出てきたり、これももちろん一人で食います。話が全く尽きないですね。あとキビナゴ、隣の今ちょっといろいろ案内してくれた、ここの宿のおかみさんの同級生の人っていう男の人なんですけど、その人が隣で食ってるの見て、それ何ですかって言ったら、ああじゃあ作るって言って、また一人分作って出てきました。これがでもキビナゴ、ちょっと最終的に本当に全部腹に入れたら最後にキビナゴが残って食えなくなってしまって、体に悪くなるぐらい食ったからな。なのでここある限りなんか魚出してくるので、で私は出されたら食わずにいられない人間なので、まだ腹がちょっと炭酸が入らないです。で宿の話まだ置いといて、その後
なんだっけ。赤巻き、いや、赤巻きもう入んないです、全然。今日これ以上何も食えない。で、その、おかみさんの同級生の人に、さっき車でいろいろ案内してもらってきたんですよ、外を。で、そのうちの一つがこれ。レインボーブリッジ。配信の最後の方に港の方にいたと思うんですけど、あの時ループ橋とか映ってた、あの時の橋がこうなります、今の時期。ゴールデンウィーク前後はなんか夜ライトアップするらしいです。昼も見たらただの、白黒だったか青白だったかなんかそんな色なんですけどね。夜になると、色のついた光でライトアップ、間接照明です、これ。近くに寄ってみると、あ、11月末も多分やってると思います。わかりづらいんですけど、この上の黒い隠してるところに光源があって、間接照明なんですよ。直接ビカビカ光ってるんじゃなくて、かなり綺麗です。チームラボ。で、あとですね、地図から見せた方がいいか。見て。で、今、この辺り止まってるんですけど、ここにすぐ近くに標高270メートルもある山があって、遠見山っていうんですけど、そこの、そこの山頂まで車で一気に連れてってもらいました。で、その時の景色が、これ、遠見山。ちょっといろいろ反射してしまってるけど。あ、キャンプ。でも今の時期、ここ街灯も何もなくて、山頂に展望台があるんですけど、こんな夜景が見えるのに、ちょっとピント合ってないですね、これ。オートフォーカスだっけ、このカメラ。こんな景色があるのに、展望台のところ、夜は何にもその、照明がなくて、人が誰も来てないんですよ。その案内してくれた人ももったいないって言ってました。昔からここに住んでる人で、そう。LED どうだろうな。ちょっと何で照明してるのか分かってないんですけど。あと、ちなみに橋をその車で走行してるのがこの写真です。上からも一応周り見えるんですよね、光が。アベック、いや、何にも誰一人来てなかったです。あと、イノシシが出まくるらしいです、夜道は。遠見山っていう、どっちだ？こっちか。というのと、あとは、嫌な感じ。そうかな？結構綺麗だったけどな。で、あ、そう、ライトアップ。あとは、もともと私が電話して泊まるはずだったイージーホステルにも案内してもらいました。ですね、このイージーホステルっていう宿は、誰だっけ、マキさんじゃなくて、ここの山下っていう宿をやっている、ご夫婦の娘さんがやってるのがこのイージーホステル。で、ここの山下っていう民宿は、最近まで別の山下さんがやってた民宿を、今のご夫婦が引き受けて、一応宿としてやろうとしてるというか、なんというか、なんて言うんだろう、これ。一応今年2月だったか3月だったかに、宿としてはスタートしてるんですけど、どこにも情報を出してなくて、だから、皆さんがこの後ここに新規に泊まろうとすると、観光案内所に相談して、ここのこと知ってるっていう話をしたら、泊めてくれるかもしれないぐらいの、めちゃくちゃレアなとこみたいですよ、ここは。で、しかも、この宿やってる、山下さんっていうご夫婦なんですけど、この辺の水産加工やってる山下水産っていう、あちこちに工場がある水産工場のオーナーさんなんですよ。なので、この宿は副業的なものらしいです。そう、地元の。
の、 あのご夫婦とそのおかみさんの友達の人と私とで、あのさっきの食い切れない夕飯食ってたんですよ。だから私は昨日あの普通に電話しただけなのに、なんでこんな特別なことになるのか全くわからないんですよね。そうで、これあそこまで聞いてないんですけど、あとこの辺り喋っていいかっていうのは一応聞いたんですけどね、あのガンガン言ってくれって言われました。まあ、本人たちじゃなくてあの友達の人から聞いたんですけど、ちなみにこのイージーホステルとの宿の方は今日満杯らしいです。こっちの方みんな満杯でもういっぱいいっぱいなんですけど、こっちは私一人で、あのさっきみたいなこういう好き放題な夕食が振る舞われたんですよ。でその後その山、あの山の上に案内してもらったり、ライトアップ見に行ったり、あとその山下水産の工場とかも見て回ったんですよ。そうだから市長も本当にただの知り合いで、あのそこからもらったイカなんじゃないかと思うんですけど、さっきのはそう、ちなみにこの水イカめちゃくちゃうまかったですよ。オリーブオイルなんだけど、なんかスパイスもなんか少し効かしてあったように思うんですよね。明日の、あ、いや、何も聞いてないや。だと思います。さっき普通に話してる分には、あの、宿やってる、まあ、おじいさんおばあさんって言い切るにはそこまで高齢じゃないんだけど、おじさんおばさんよりは年上かな。の人なんで、なんか特に今日はなんか、いろんなことありすぎてよくわからないですね。なのでついさっきまであの車で案内してもらってて、イージーホステルのあのなんだっけダイニングでコーヒーもらって、で降りてきてようやく今配信始めたって感じです。すごいですよね今日は。あとは今日の昼間も面白かったですね。余裕がサービス、うん。お風呂も、あ、もちろんあります。あの、水落としてもらって、お湯落としてもらって。あと、洗濯もしたんで、今、あの、干してあります。泥焼き、泥おもちゃって書いてありましたかね。右から引っ張りだこ、目白押し、浜ビエです。プロモデル、そうです。あ、実はさっきもあのその友達の人にあの名刺を渡したんですけど、ちょっと組み立て実演したらですね、うまく後ろがあの固定できなくて、で後で接着剤でくっつけて、接着剤で補強してあの持ってきますからって言っといたんですけど、接着剤乾ききってて持ち歩いてるやつは、だから改めて別のやつを組み立てて渡そうと思ってます。ちょっとここの後ろのところがですね簡単に外れてしまうので、本当が緩くなっちゃってて、一応手で触らなければ外れないんですけど、乾ききりますね。1個未開封だったんだけど中まで乾ききっちゃってました。まあ、100均のやつだしな。まあ、この状態で置いとけば別に問題ないんですけど。ということで、密閉容器。一応密閉と言えなくもないんだけど、明日出発何時は、9時ぐらいです、多分、今日と一緒で。アンバーエンドバー、まあ、これ作るのは割と設計するだけで簡単なんで、あと補給食どうしようって感じですね。さっきのなんか結構シワシワになったな。赤巻き、
これ結構重いんですよ。あんこが重い。ツーリング。ああ、そうですね。計画ろくに立ててないから、泊まるところ焦ったりもするわけなんですけど、まあ、スタイルとしては私は楽でいいです。明日も、今日これ以上食ったら多分体調崩すと思う。すいません、コメントろくに読んでなかったですけど。モバイルバッテリー、買ってないです。どっちにしろですね、どこ行った？ああ、明日電波やばそう。ノートパソコンはこいつからじゃないと給電できないんですよ。100均のモバイルバッテリー買っても、タイプ C の、なんかある規格にのっとってないと充電できなくて、こいつ。だから、これ以外には、ノート PC の充電に使えないのでダメなんですよ。というのと、一応見たんですけど、ありませんでした、ダイソーにも。多分電圧とか電流とか規格満たしてないから、こいつが充電始まってくれないんだと思います。下村、マジっすか、もう乗ってるんですか。この配信のことがな、伝えられんからな。はい、PD ですかね。ちなみにこいつは、確か見えねえ。これこっちに映したら見えるか。見えないよな。この見づらさ意図的なもんですかね。ノート PC、ワンミックス 2S。 書いてないか。 USB-C。 ここワンミックス 2S。 これって個体番号見えるから、なんだろう、ノート PC のサポートに対してこの番号を伝えると私を偽ることができてしまうんで、あんまり見せちゃいけないんですよね。今からデリボーイ。デリボーイってまたホモの話か。なんでそんなにホモ好きなんだよ。ホモ好きな人の心理が私にはわからん。お笑いって意味でのホモ好きがわからない。なんでそんなに好きなんだ。これ関係ないか。で、とりあえず、あとは今日走ったところとかかな。ネタ的には、残り時間はあと9分。今日走ったルートは、ブログに。おう、腰痛。今日録画もまともにできてないこと多いからな。今日は 86キロぐらい走ってますよ。信じられん。まあ割と風向きが都合が良かったってのあるにしたって、坂道ちょい入った状態で、完全平地じゃない状態でこんだけ走って、で、足にダメージがあんまりないっていうのは本当信じられんな。本当にそんなに鍛えられてんのか。たまたま調子が良すぎるだけじゃないのか、これ。してますね。なので、なんか、嬉しいような、嬉しいような、ぬか喜びになるんじゃないかなと思ったりとか、そんな感じですね。気温もそう。暑くないんですよ、大して。といって、寒いっていうこともほぼない。テレワークで再開ですね。まあ明日300と200登るんで、それでちょっと本当に何ともないかが分かると思います。いや、もうそうなんですよね。電できない電、12V 対応とかそんなんでしたっけ。そんなんだったかも。そう、確か充電のボルトとかアンペアの組み合わせが何種類かしかなくて、それがちょっとこいつが特殊なんでしたかね、確か。明日は9時ぐらい出発の予定です。ただ今日この
腹の中消化するのにどんだけ体力使うのかわからないんですよね。本当によく食ったな、我ながら。あ、ザキツ教会。なんだっけ。なんか、こっちの方に行くときに、うつらん、全然わからんの、これ。朝食でしょうね。確か、こっからこう上がってきて、こっちの方に行ったらある教会でしたっけ？教会だったっけ？電波、ゆっくり、これなんて読んだ？これが喫緊？これ喫緊じゃないですよね。喫緊か、これ。あ、教会集落。了解です。喫緊はこれですよね。喫緊、喫緊。あまり言うとなんか、なんだっけ、ゲシュタルト崩壊を起こすからな。あんまり言い過ぎると良くない。ちょっと今、さっと確認しますね。ちょっと待ってください。ザキツ教会、これか。経路。わからんな。出発地点を天草コレジオ館にして、天草コレジオ館。片道8.3キロか。どうだろう。8.3キロの寄り道、片道8.3キロ、往復16、7キロの寄り道になるわけか。悩ましいな。しかもこれ国道だから、本当はこっちの、迂回ルート通りたいから、フラットな、まあ、早めでりゃ大丈夫っちゃ大丈夫だろうけど、これフラットかな？途中トンネルっぽいのあるし。いや、今いる場所は、ここ。で、明日は、こう、あれ？こっちかな？こう登っていって、で、こっから山の中に入っていくんですよ。フラット、向かい風で16キロ。あ、風どうなのかな？だから、こっからこっちにこう寄り道して戻ることになるんですよね。それで往復16キロか。まあでも、新横浜に行って往復するぐらいではあるんだけどな。ちょっと、先津教会の、先津教会がどんなもんか調べてちょっと判断させてください。私はいや、明日はですね、60キロないぐらいです。なので、山道があることを考慮したとしても、時間的に余裕はあるとは思います。天草もそこまでなのか。ちょっと確認させてください、後で。ちょっと待ってください。自分のやることリストに書いておくから。さきつ教会を調べる。これでいいか。これでよし。これでやることリストがあるから忘れない。あ、ちなみにこの字は杉っていう字らしいです。かっちょええのか。こんばんは。あ、もうあと3分か。あとですね、見えるかな？
あ、杉読めるんだ。私全然この字があること知らなくて、あ、今日その下で夕飯食ってる時に話しながらこの話が出たんですよ。知り合いにその普通じゃない感じの杉本さんがいるって聞いて、一人旅女子と、あ、もちろん出会いまくってますよ。まあ嘘ですけど。で、この部屋は実はレインボーがちょっと見えるんですよ、窓の外に。だからそれ見せられるかな。これとこれをこう持って、ただ見えるかどうかちょっとわかんないんですよね。ちょっと家の隙間からなんですけどね。何か。もうちょっとこっちか。あ、そうか。窓開けよう。あ、ここからだったら結構見える。と言ってもな、広角カメラだから。目で見たら結構見えてるんですけどね。これじゃ見えんか。ズーム、今これズームできないんですよ。手前のオレンジはあれ、ただ、街灯に照らされてる埠頭ですね、あそこは。虹色、目だと虹色見えるんですけどね。広角だとそうですね。残念。ということで、あ、そっか、あと、部屋の名前とか紹介しようと思ったんだけど、あと30秒。電波行ってるかな、これ。あ、ドア開いてました。だって私しか泊まってないし。ここの宿は部屋の名前が、私が泊まってるのはザ・タイガースです。あ、来てますかね。あ、ということで、あと10秒ありがとうございました。ここ宿の宿の旦那さんの趣味がエレキギターなんですよ。今に置いてみます。じゃあまた明日。グループサウンズですね。あれ、これはどうなってる？そう、グループサウンズの方です。あれ、これもしかして終わってない？イエス、グループサウンズ。あれ、これって1分、あれ、いつの間に。コメントビューアーの時間と違うじゃないか。じゃあ一応他の部屋もあるか。あ、間違えた。こっちじゃなくて、こう、こう、こう。当てるな、当てる。まだちょっと時間はある。よっ。尻。なんで尻だよ。私はグループサウンズのグループ名知らないんですけど、時間はある。結構家の中、前、民宿として使われてたところで引き継いだっていう話なんですけど、綺麗なんですよね。ベンチャーズ、いや、確か見てないな。これ、海外のグループサウンズ名ですかね。そう、スパイダースもある。ぐらいかな。あとは1階にもあると思うんですけど、適当すぎる。部屋数結構ありますね。何人ぐらい泊まれるんだろう、全部で。やっと配信。こういうのもちゃんと自由に飲めるようになってますね。あ、じゃあお疲れ様でした。ありがとうございました。また明日。